足が上がらない人、やばいです。今回立って足を振るだけなのに反り腰が解消されて、下腹ポッコリがへこみ、有酸素運動効果で脂肪がどんどん減っていきます。まずはチェックしましょう。まずは立った状態で太ももがどのくらい上がるかやってみてください。反対の足はできれば伸ばした方がいいです。高く上がる人は正常ですが、あまり足が上がらない人、反り腰です。どちらの方も今回の動画で反り腰解消して、下腹へこんで有酸素運動効果で内臓脂肪が減りますので頑張りましょう。足を開いた状態で手は腰に当てます。息を吐きながら体を左右に倒しましょう。ふーふーという感じで息を吐きながらやっていきましょう。まずはお腹周りのストレッチです。しっかりお腹の横がね、伸びるようにできるだけ体をね、まっすぐにして動かしてください。反りすぎず、前かがみになりすぎずに真横を意識してください。体を上に引っ張る意識をするとちゃんとまっすぐになりやすいです。息を吐きながらやっていきましょう。今回の動画、しっかり汗もかくし脂肪も燃えるし、肺活量もついて脂肪がすごい燃えるよ。はい、 OK。 今度は片足をまずは水平に保ってキープです。ちょっとバランスがいりますから、このね、足を上げる力、これは足痩せにすごいいい筋肉使ってます。そして反対の足でできれば伸ばすことで体のラインがまっすぐ作れて、もも裏とお尻の筋肉もストレッチできます。バランス崩したらスクワットをして戻りましょう。頑張っていきましょう。これだけでも結構きついよね。お尻、もも鍛えられてます。バランス感覚だんだん悪くなるからね、たまにやっとかないとダメですよ。 OK。 簡単も同じようにやっていきましょう。深呼吸をしながら集中しましょう。いきますよ。はい、スタート。ついてる足はできるだけつま先まっすぐ向けましょう。つま先開くとね、やっぱりちょっとバランス取りやすくなるから、難しくするためにつま先がまっすぐ、ももがだんだんと下がってきますからね、ちゃんとまた持ち上げ直してください。いいよいいよ、その調子。できれば足を伸ばして、いいよ。足のラインが良くなるとね、上半身のラインも良くなるし、お腹はへこむし、足も細くなって、太ももの形も綺麗になって、下半身太りも解消できる。便秘の改善にもなるよ。いいよ、よーし、 OK。 ちょっと足振りましょう。今度は交互に体重移動、膝を伸ばしたままでバランス取ってください。体を上に引き伸ばしながら、お腹を上に引き伸ばして、でも手をしっかり下に下ろしてね、肩を落として、これで体のラインがすごい良くなるよ。やっぱり日常的にはね、お腹が前に出たりお尻が後ろに出たりしてますから、それをまず直すために、まっすぐのラインってどうやって作るのかなっていうのを作り直します。これちゃんとまっすぐ動いてますよね、今もね。よーし、 OK。 そしたら今度はね、膝を軽く両方外に回してみていきましょう。いきましょう。楽にね、これもつま先をまっすぐ向けてください。まっすぐから真横に足を伸ばす、こういうイメージですね。これで股関節をしっかり開いていきます。お尻の力が弱い人はお尻がだんだん広がって、股関節が内側になって、反り腰、下腹ポッコリ、下半身太りを引き起こしますから、しっかり股関節をね、外旋をしていくこと、
これが大事。歩いてる時になんか内股だなって時ありますよね。ああいう人はね、内旋してんの。だから開かれたんです。よし、今度は手をついてこういう感じで揺れます。手をついて揺れる。もしすごい疲れたらね、立ち上がっていいですからね。初日から無理しないように、まずはね、最後までやってみることが大事。運動時間が短いとどうしてもね、痩せん。マジで楽な運動じゃ痩せんし、短い時間でも痩せん。適切な運動をやっぱり長い時間やらないと痩せん、本当に。なんでね、今日立ったままずっと頑張っていきましょう。手ついても結構きついよね、これね。よっしゃ、頑張っていきましょう。よーし、オッケー、いよいよ。よし、今度はね、足を振りながら手を振る。こういう感じ。まずはね、足は軽くでいいです。バランスを取ることが大事、まずは。足をこうやってね、前にも後ろにも振ると体のまっすぐが作れてくるから、これでまずはこのぐらいの動きでバランスをとって、もしバランス崩したらスクワットして帰りましょうね。反対の足はできるだけ伸ばしたまんまです。これ結構息が上がるからね、すごい脂肪燃えるよこれ。きついよね、結構ももとかすねとかふくらはぎ疲れるよね。あーしょ、わー結構くるねくるね。さあ反対足も同じように手を振りながら足を軽く振る。よっしゃ頑張っていこう。そうそう、この調子。やっぱりね、もう寝たまま座ったままっていう運動よりも立ってる運動が一番痩せるから、本当に。汗の出方も違うし、やっぱり体全身をね、大きく使える立ってやる運動っていうのは、痩せにくい人はね、寝たまま座ったままより立ったままの運動メニュー続けていきましょう。痩せにくい場合何か変えなきゃいけないから、今してる動画をね、ちょっと違うバージョンにアップしていかないといけない。どんどんレベルアップして結果が出るのまたそれを続ければいいだけだから、頑張りましょう。あーしょっけ、くるねくるね、ケツからももからあちこちくるね。よし、今度はね、つま先を開きます。かかとを上げて落とす。つま先開いて体を上に引き伸ばして降りる。はあはあっていうイメージで、そうそうそう、いいよいいよ、バッチリ、その調子。いいねいいね、運動は楽しくやらないといけないからね。気分転換だと思ってやるんだらね、いつもやりたいよね。疲れるなーと思うとね、またやらなきゃなーって嫌だけど、気分転換になると思ったらね、いつも気持ちよくなるからね。楽しくやっていきましょう。いいよー、そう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 、よーし、オッケー。よし、今度は手を振りながら足を高く上げる。とにかく高く、いくよ、とにかく高く。足がすごい上がる人、顎を気をつけてね、顎、胸を張ったまま足を高く。できれば反対の足は膝を伸ばしたまま、こうなんないようにね、できれば伸ばしたまま手をしっかり振る。これで腰が悪くなって腹筋使えて反り腰解消になるからね。お腹がすごい引っ込んでくるよ。骨盤前傾の人が後傾になれるからちょうどよくなる。吐きながらふうふうっていう感じ。よーし、オッケー。結構いい運動になってきたよね。次反対足、あと少しで終わるよ。みんな頑張ろうぜ。よっしゃ、ふい、
はーい、吐きながら、いよいよその調子、息吐いて、楽しく腰を曲げて、お腹も力入れて、グッとお腹力入れて、グッと、ふう、ふう、いよいよ、そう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 、どんどん脂肪が燃えてくるよ。楽して痩せることなんかまず無理。汗が出んように痩せるなんかまず無理。汗かかないとダメ。わーな、ふう、よーし、オッケー。さあ、あと今度ステップ踏んでいくよ。前、後ろ、前、後ろ、はい、パンチ、パンチ、これいこう。前、後ろ、前、後ろ、よー、そういうステップで、はっはっ、息吐きながら、はっはっ、脂肪どんどん燃やしていくよ。そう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 、そのリズム、1、2、1、2、1、2、1、2、そうそうそう、腹筋やってもお腹の脂肪取れんよとしたら有酸素運動は足りない。こういうメニューちゃんとやっていこう。そう、息吐きながらリズム取って、楽しく、はっはっ、いよいよ脂肪がどんどん燃えてるよ。よーし、オッケー。さあ、今度スクバーティーいきます。足肩幅、手は後ろ、跳ねるよ、このまま。お尻しっかり突き出して、胸張ったまま、手は上下に軽く揺らす。これね、背中、腰、腹筋、お尻、もも、全部鍛えられる。この一種目で、軽く上下に跳ねる。いよいよ、結構背中と二の腕くるよね、これね。うわ、背中二の腕めっちゃ効く。これがね、本当にとっておきにね、脂肪全開で燃えるからね、このメニュー。ちょっと背中と肩がなびくかもしれないけど、あーし、オッケー。あと一種目で終わり。さあ、今度今ので足の上げ下げ、いいよ、胸張って、腰の筋肉すごい伸びるよね、これ。腰が丸くなる気がするでね、これね。これで、ちょっと胸を張って、これ、スクウォーク。これすごい効くからね、スクワットみたいな感じでウォーキングで、背中鍛えられて、二の腕も細くなるから、超おすすめ。足抱えるから結構ももき疲れるよね、これね。いよいよその調子、あと少し、 OK、 よくできた。最後肩だるいよね。最後ね、楽に体を振っていこう。クールダウン、全身の力を抜いて、鼻から吸って口から吐く、鼻から吸って口から吐く、楽に手振ってみて。よっしゃ、はい、じゃあ今度は手を伸ばしたら抱えて引き寄せる、ぐーっと引き伸ばし、引き寄せて、よーし、反対、引き寄せて、伸びるよねこれ。よっしゃ、はい、手ブラブラしてください。はい、肩上げて落とす。1、2、3、4。はい、OK です。お疲れ様でした。今回の動画、すごい脂肪が燃える動画だから、毎日続けてみて、コメント欄に丸とか、定価、よかったら残してみてね。頑張ってやった人、グッドボタンやコメントで教えて。もう一本ぐらい頑張れそうだよっていう人は、おすすめの動画か、関連の動画、どっちか一本頑張ってみて。登録してない人は、チャンネル登録もよろしくお願いします。説明欄には部位別のおすすめコースがたくさん載ってます。自分の好きなのを選んで1週間頑張ってみてください。ご視聴ありがとうございました。